うわ、こぼれた。これ入れる？うん。うん、バッチリ。よし。そっちの方がなんかマヨネーズきれいにかかっとるやんか。いただきまいただきす。ます。お腹すいた。うん。
水が出んなったな。どうか。逆さにして蒸らす。ひん曲がったな。全然カメラ映ってるかどうかもわからんもんなこれ撮ってない人が言いたいね。撮りながらのキャンプ超大変まあ大変。一箇所定点カメラで背中奥からとか脇の方から撮ってる映像ばっかり流すんやったらまあそれ一人やったら楽なんやけど、それやったら結構作業分担とかしながらするやん。一箇所やったらむずいよねやっぱ移動させながらこうカメラ容量もあるし、そして今カズさん村でカズさんの嫁がカズチャンネルのカズさんの嫁がキャンプ動画を流してる動画を見ながらうちの嫁がコーンスープを作るというマルチタスクもええとこやった。でこうやってやってる間に今度火がどんどん弱くなってるっていうね急がない。何を探し？おたま。おたまのこうやってお箸はどこに入れた？はいどうぞ。
ちょっとアスパラの配分間違えたかな。いけるかな。若干このアスパラ短く切りすぎたな。まあええでしょ。一口サイズで食べやすい。よし。いやー。まあそうよ。はい。うん。コーンスープ。ああ、うまっ。あったまる。美味しい。うん。うまっ。
外と米がプリップリでうまいな。余る。飯盒で米炊く時のコツはあれやね、水が出なくなってもうほんまに気持ち1分ぐらいほっといて、一回蓋開けてすぐ閉じて、多分開けた瞬間にちょっとあら結構水気残ってるかなって思ってるぐらいの時にもうひっくり返してドーンって蒸らして置いとったら最高にうまく炊けるね。米ツヤツヤ。